誇り高きミニオンレーサー諸君、世界最速の座をかけて我がスクールが主催するレース大会に招待しよう。腕に自信のある者はぜひ参加してくれたまえ。さらなるミニ四駆発展のため諸君らの健闘を期待しているよ。俺ピコ、クールカリビアンズのレーサーね。クールカリビアンズ？知らない。クールカリビアンズは世界グランプリのチーム。知らないのかお前。ああ、世界グランプリのチームか。悪いけど知らないし興味もない。
グランプリチームはビクトリーズぐらいしかわからない。そうか。でも俺もビクトリーズのメンバーと仲良し。仲良し？イエーイ、ビクトリーズのメンバーみんないいやつだから友達だぜ。いいやつ？友達？バカかお前。なんで敵チームなのに友達なんだ。敵なら普通倒すことしか考えないだろう。そんなことないさ。レース中は敵でもレース終われば友達だぜ。なるほどな。そんなことだから世界グランプリは所詮お遊びなのか。なんだって？今の言葉許せない。世界グランプリはお遊びなんかじゃない。そうか。敵同士仲良くレースだなんてお遊びとしか言いようがないだろう。そんなことない。お前何も分かってないよ。別にそんなこと分かりたくない。悔しかったらこの場で俺に証明してみせてくれ。ああ、グランプリがお遊びだったかどうか見せてやるさ。せっかくわざわざここまでボルゾイの罠にかかりに来てやったんだ。せめてレースぐらいは楽しませてほしいものだな。勝負だ。口ほどにもないぞ。そんな。どうやら思い知ったのはお前の方だったみたいだな、ジャミン。やっぱり世界グランプリなんて所詮お遊びだな。チームを組んで仲良くレースなんて馬鹿げてる。レースに勝つのは自分一人だけでいい。そんなことない。仲間と走ればレースは楽しい。お前はそれを知らないだけ。仲間なんて利用するためにいればいい。それに俺に負けたお前が言っても説得力がないぜ。いいさ、お前が言ってることが本当かどうかも先に進めばわかることだ。ま、グランプリレーサーごときにこの俺が負けるとは思えないけどな。じゃあな。誰だ？それはこっちのセリフだ。まったく、この大会にはザコしかいねえのか。何がおかしい？グランプリレーサーってのは実力もないくせに威勢だけはいいんだ。何だと？本当のこと言われて頭にきたか。遅いやつは遅いやつ同士、かえって仲良くレースしてた方がいいんじゃないのか。ここはお前らが勝てるような場所じゃないぜ。チビ、言うことだけは一人前だな。世界グランプリに出てるやつが全員仲良しこよしのアマチャンレーサーだとでも思ってんのか。お前は違うとでも言いたげだな。知りたきゃレースで確かめるんだな。兄さん、てめえみてえな世間知らずのチビは獲物にちょうどいいぞ。ほう、世界グランプリに出てるやつなんて全員ふぬけのレーサーばっかかと思ったけど、どうやらそうでもないみたいだな。意
今さら泣いて許してくれって言っても遅いぜ。冗談だろ。どっちにしても同じことだ。お前らの実力なんてたかが知れてるぜ。負けて泣くのはお前の方さ。面白え。死ぬほど後悔させてやるぜ。能書きはいいからさっさと来い。実力の違いを教えてやる。口ほどにもないぞ。口ほどにもない。なんだと。やっぱりお前も同じか。もう少し楽しませてくれるかと思ったんだがな。ちびてめえ。負けたくせに吠えるなよ。それに俺はチビじゃない。一文字列屋だ。覚えておけ。一文字列屋だと。こんなところで時間を食ってる暇がないんで、先に行かせてもらうぜ。挑戦したければいつでも来い。ま、何度来ても同じだと思うけどな。くそ。はい、セーブ。どこにセーブする？上書きで。オッケー。それ、はい、セーブ決定。それじゃあゲームを再開するわね。